ミンさんおはこんばにちは。今回で最終回、黒板にもある通り占領後のドイツ軍と諸島の解放について解説する。では早速見ていこう。前編の解説からもわかるようにドイツ軍は少ない存在で島々を占領した。しかしながら中編でも解説したように諸島兵はしばしばコマンドが襲撃を仕掛け、ドイツ軍を困らせていた。これに対しヒトラーは島の要塞化を決定。14ヶ月以内に島を難攻不落の要塞にするように命令した。この命令のもと島には大急ぎで各種物資が届いたほか、数万もの労働者が島に派遣され、これに加えろ隠し使い道がなかった兵器類も輸送された。こうした作業の末43年までには要塞化がほぼ完了。無数の陶器化、砲台、対空砲、地雷を備えた強固な要塞が誕生した。これらの建造物には大西洋の壁で使われたコンクリートの 10% も費やされ、ドイツがいかにこの事業に注力したかがわかる。また島には露飼したフランス戦車も配備され、飛行戦力も備えていた。まあ装備は2000級で戦車に至っては一次大戦のものも混じっていたが兵力はそれなりであった。これだけの要塞であるとさぞかし活躍したかというとそんなことは一切なく、ドイツがマジノ戦を無視したようにチャンネル諸島も連合国から無視され、特にノルマンディー上陸が成功した後はもっぱら放置されていた。そのためこの要塞軍が挙げた戦果は嫌がらせしに来た鉄器を数機撃墜したほか、ノルマンディー上陸作戦の際に数隻の艦艇に砲撃で軽微な損害を与えたのみであった。まあ要塞なんて攻撃されなければそんなものである。話は変わるがドイツ軍はこの要塞を維持するために数万の兵力を配置していた。ノルマンディー上陸後の44年9月でも諸島全体で2万前後。さらに住民も合わせて島の人口は5万程度であり。以前はフランスより物資が船便で届いたが、連合国がフランス北部を抑えたことにより補給ができず、一応栽培していた食料はともかく各種物資が不足していた。また気候は穏やかであったが、冬季に入ると気温は一桁台であり暖房が必要不可欠であり、そのため島民の多くが家具を燃やし暖を取っていた。またまた話は変わるが12月に5人のドイツ兵が諸島に到着。話を聞くとどうやらこの5人は捕虜収容所から脱出し米軍の上陸要船艇を奪って諸島に来た模様。そして彼らの情報によると諸島に近いグランビルには不足していた石炭を積んだ貨物船があったという。この情報を受け守備隊の指揮官であるフリードリヒ・ヒュフマイヤーはグランビルへの襲撃を決定。成功の暁には不足している石炭を補えるほか、低下した士気の向上も見込まれた。一回の中止を挟んで45年3月8日、掃海艇や武装橋家を含んだ10隻の船団が島から出港。識別信号を事前に入手したおかげもあり何事もなくグランビルに入港。侵入したドイツ軍は校門と停泊した貨物船に攻撃を仕掛け港内は火に包まれた。一方港外では1隻の苦戦艇がドイツ船団を発見し攻撃を仕掛けたが、数の差もあり一方的に攻撃され大破し、船員の多くは捕虜となった。港内でも連合国の抵抗があったが数の差に圧倒されすぐさま制圧された。ただ抵抗は無駄ではなく、ドイツ軍が手こずっている間に潮が低くなり、多くの船が出港できず、一隻の石炭船を打破したのみに終わった。襲撃の結果、ドイツ側は掃海艇を一隻座礁で失ったほか6人が戦死したのに対し、連合側は22人が戦死し30人が捕虜、また多くの船が損傷を負った。作戦は成功し112トンの石炭を手に入れたほか、捕虜となっていたドイツ兵67人が救出された。この成功を受け、次なる襲撃も計画され4月5日に実施されたがこれは失敗し兵員は捕らえられ、さらに5月7日にも襲撃する予定があったがこれは終戦間際なこともありデイニッツに反対された。以上がドイツ軍がチャンネル諸島で行った主な軍事行動である。これとは別に島近辺で空中戦もあったがこれは省略する。ということで次は最終章、チャンネル諸島の解放について述べよう。チャンネル諸島の解放は当初武力行使によって達成される予定だった。事実演習が何度か行われていたが、諸島についての情報が空撮と脱出した島の住民から得られるものしかないほか、要塞化された諸島に対する攻撃は多大な損害が生じると考えられ、計画こそされたが実行には消極的であった。ただノルマンディー上陸後、戦況は連合国に有利になったほか、諸島のドイツ軍は補給を完全に断たれ、士気が低下している今ならば降伏する可能性があると見込まれ、ビラの投下と交渉が行われたが守備隊は降伏勧告を拒否。
わざわざ攻撃を仕掛ける義理もないので連合国は諸島を放置することにした。だが5月に入ると事態は一変。5月8日にドイツ本国が降伏。これを受け守備隊と連合国の間での停戦が成立し、翌日午後2時には降伏文書に署名し守備隊は降伏した。しかしながら全ての守備隊が降伏したわけではなく、オルダニー島守備隊は抵抗を続け16日になってようやく降伏した。それはさておき守備隊の降伏後、イギリス兵が島に到着。不足している物資が続々と届けられたほか、ドイツ兵の武装解除も進められ、また鉄条網や地雷などの撤去も進められ、右側通行も左側通行に戻された。通貨もマルクからポンドに戻され、銀行では両替が行われた。ちなみにアル農民は使えないと思い島の解放前に所持していたマルクを全部燃やしたという。一方で捕虜となったドイツ兵たちは物資運搬などに従事。これには守備隊だけでなく海空軍も協力し、驚くべきことに英軍との協力は円滑に進んだ。労役が終了するとドイツ兵は次第にイギリスに送られ、最後のドイツ兵がオルダニー島を離れたのは20日であった。奇妙なことに23日、ある漁師がジャージー島の南にある岩礁でドイツ兵のグループを見つけた。どうやら後の集団はイギリスからも守備隊からも存在を忘れ去られたらしく、漁師に降伏を願い出て、無事イギリスに輸送された。さて諸島は完全にドイツから解放されたが、問題は山積みであった。まずは A 本土に脱出した人々とドイツに移送された人々の帰還。さらに各島に残された要塞の扱い。そしてもちろん物資不足なども大きな問題であった。これらの問題を解決する中、6月7日に国王と王妃が諸島を訪問。これには住民たちは大いに喜んだという。その後諸島が解放された5月9日は祝日に制定され、解放記念日として毎年式典が催されている。ということで長々続いたこのシリーズも諸島の解放をもって完結。ご視聴、ありがとうございました。